こんにちは。よろしくお願いします。カームです。今からマリオカート8デラックス実況プレイを始めます。1レース目、GC ヨッシーサーキットです。ということで、今回は 200cc しか出ない、大会 B の方で遊んでいきます。カスタムは平方にパタテンテンです。とりあえずこれで、しっかりショートカットはして、前張ってにいたいと思います。2周目もしっかり先にスクを決めて、赤コーラ来たので、とりあえず防御していきますが、これは仕方ないので一旦食らいまして、3個目の赤コーラが来てるあたりで3打来たのはラッキーですね。とりあえずこのまんま前張ってにいたいと思います。しっかり3周とも先にスク決めまして、ここはしっかりブレーキかけてアイテム交換と同時に、アイテム交換する前に赤コーラを防いでいきます。そして1ありがとうございます。今回はしっかり前張って逃げ切れましたね。ということで次レースいきます。2レース目 SFC マリオサーキット3です。ということで、コンピュータよりもプレイヤーの人数の方が少なくなってしまいましたが、とりあえずしばらくこの部屋でやっていきたいと思います。コインはさっさと使って、前張りしやすくしてマシンのスピードを上げて前張りしやすくしていきたいと思います。で、ここはショートカットしながら、ここでがっつりブレーキですね。こうすると一周目よりは早く行きますね。ミホリコーラがいろんなところから飛んできてますが、なんとかこっちに飛んでこずには済みましたね。とりあえずアイテムを交換しましたが、とりあえずトゲが来てしまいましたね。ただ、結構前張ってたのでなんとか逃げ切れそうですね。最後はボムヘア前になりまして、1ありがとうございます。人数が少なかったので結構勝てましたね。ということでこれでマリオカート8デラックス実況プレイを終わります。お疲れ様でした。